デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson DC29 を修理するために、まず必要な工具を揃えます。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして柔らかい布です。これらを用意したら、掃除機を分解する準備を始めましょう。まず、掃除機の底部にあるネジを外します。ネジを外す際は、必ずネジの位置を覚えておくか、分けて保管してください。次に、掃除機のカバーを慎重に外します。カバーはクリンチングされていることがあるので、力を入れすぎないように注意が必要です。カバーが外れたら、内部の清掃を行いましょう。ホコリやゴミが溜まっている場合は、柔らかい布で丁寧に拭き取ります。清掃が終わったら、モーターを取り外す準備をします。モーターはいくつかのネジで固定されていますので、トルクスドライバーを使用して外します。モーターを外す際は、配線に注意し、破損しないように丁寧に扱ってください。モーターを取り外したら、新しいモーターと交換します。この時、正しい配線を確認することが重要です。新しいモーターを取り付けたら、元の手順を逆に行って掃除機を組み立てます。すべてのネジがしっかりと締まっていることを確認してください。組み立てが終わったら、掃除機をテストして正常に動作するか確認します。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちのサービスでは、義務のない専門診断を受けることができ、修理前の見積もり提供も行っています。電話不要、移動不要で、簡単にご利用いただけます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。